可愛い。しょぼいですが。なんかチラチラ見えますけどね。殴る。いい避け方するな。どうしてロックオンしてますね。これ YouTube で映せないんじゃないギリギリですかこれ。大丈夫ですかこの解像度なら。クローブチャンネル。はい、皆さんこんにちは。黒帯ゲームズの丹沢です。祝落書き王国2発売20周年ということでですね、今日はね、落書き王国2のですね、スペシャル番組としてお届けしようと思います。ゲストはこの方、サラリーマンクリエイターの吉永くんです。吉永です。よろしくお願いします。お願いします。続いて、クロッカー代表として来ていただきました、ガラク堂のしんさんです。はい、ガラク堂です。よろしくお願いしお願いします。ます。で、もう一方、ハイさんです。はいです。よろしくお願いします。シンさんとハイさんはね、落書きキングダムの時はもう中に入ってるデータとかも手伝ってたので、もはや開発者と言っても過言ではないんじゃないかと。プロッカーというお二人とお届けします。はい。見る人によってはなんで吉永くんを確かにね、出てきてるなというところあると思うんですけど、実はこのメンバーですね、落書き王国絡みのイベントをやった時のそうなんです。メンバーだったりするんですね。2007年頃、12月に落書き王国のファンイベントをやろうっていうので、僕が言い出して、で、シンさん、ハイさんをネットで見てたんですよね。一方的にファンだったというか、ネットですごいやばい落書きを作ってるやつがいるってなって、ファンイベントやりませんかっていうメールを送って、当時あった東京カルチャーカルチャーっていう箱で、実際にオフラインイベントで集まったのがきっかけで、そこに開発者とタンタンが来てくれて、あとはね、スペシャルゲストでズンさんが来てくれて、変わったイベントになりましたよね、あれはね。日本全国からクロッカーが集まってましたよね。発売から数年後に突然イベントが行われるっていうのは何だろうって多分ね。2007年だから17年前、発売から3年ぐらい経ってるんですかね。そこで突然ファンイベントをやるっていうので集まったきっかけで、そこからずっとですよね。そうですね。いや、17年も経つんですか。恐ろしいですよ。僕らたまたま同い年世代なんですけど。そう、全員同じなんですよ。あのイベントをやってた時に、おぎゃーと生まれた子が来年は選挙権があります。いやー、恐ろしい。それはショックだ。僕らは成長したんだろうな。あんまり変わってない気もしますが。それ以来仲良くさせていただいてて、落書き愛が今も変わらず。今日はね、せっかく20周年ということで、落書き王国2ちょっと振り返ったり、遊んだりしながらお届けしていきたいと思います。はい。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。落書き王国2をね、振り返っていくので、ちょっと欠かせないイベントがね、あったんですよ。落書き王国天下一武道会。これ、誰が開催してたんですか？これは僕です。シンさん。シンさんが主催。そうです。という形で。裏方をやってました。落書き王国2が発売されてからすぐやりましたよね。1ヶ月後ぐらい。そうですね。に、みんなで落書きを持ち寄って、まあ1位を決めていこうみたいなイベントをやってくださってた。まあ僕らは開発だったので見てたんですけど、これがすごくてですね、まずちょっとここを語らずして落書き2の歴史は語れんかなということで、いくつか振り返っていきたいと思います。まず第1回目の優勝作品。はい。これね、まず注目ポイントは、当時、落書き王国って書いたらみんなに見せたいじゃないですか。見せたいですね。見せる方法がなかったんですよ。ネットもまだギリギリっていう時代でしたからね。YouTube ありましたっけ？ YouTube？ いや、出たか出ないかぐらい。そうだ。当時ニコニコの方が優勢でした。ニコニコもまだじゃないですか。最初はなかったとかだったら途中から出てきた。そうか。その頃ってみんなで動画データをどうやって共有するか。これね、テレビ直撮りで。ブラウン管の懐かしいノイズが上にシューってボタン出てますね。キャプチャーみたいなのがなかったっていうのはあるにはあるけど、高いもの買わなきゃなかった時代ですね。でも見せたいと。そう。で、結果、ガラケーとかデジカメとかで画面を撮ってたんですね、これは。そうです。これがね、注目なのは、飛んでる時にゲッター1、2、3、3機に分かれると。で、止まるとロボに合体してますか、これは。連携するってやつ。これ、1でもなく3でもなく、ゲッター2ですね。ゲッター2。なるほど。これ革命ですよ、まさに。これが出てきた時は、シンさん、ハイさんはどうだったんですか？これ何事だと。ブロッカー全員が何が起こったかわからなくて。そもそも落書き2に変形機能みたいなのはないですね。ないですね。当時僕がサイトを持ってて、そこの掲示板で、この作者さんが出す前に、後ろになびくシナルパーツとかそういったものなんですけど、それが後ろになびく法則って何かあるんですかみたいな質問が当時あって、いや、前に進むだけ
けで城になびきますよねみたいなつまんない答えしか僕出せなかったんですよその後に大会を開いてその人が持ってきたのがこれだった3機に分割した時に後ろになびくパーツが使われてるわけですか？そういうことです。なるほど。元の位置がずれててなびいた時には別の場所に動くっていうのをうまいこと利用してる。なるほど。これタンタンはいつ知ったんですか？ PS2 の頃って、はい、オンラインアップデートとかできないですから、マスターっていうのを出すと、それから何も手出せないですよね。みんなそこまで残業とかめちゃめちゃ溜まっているので、プリキューとかを全部使って、みんなでね、海外旅行行ってたんですね。結構そういう人多かったんですよ。ベトナム、カンボジアとかみんなで、っつって、佐藤義治さんとかとね、行ってね、佐藤さんがさ、泳ぐんだけどさ、泳ぎ方が思い出ポロポロと同じ泳ぎ方が。本人がアニメーション。あれ本人の僕だよね。なんていうのを言ってる頃にこれが上がってたんですよ。なるほど。で、僕ら帰ってきて、これ見て、これどうやって動いてんの？開発者もそうなんですか？全然わかんなくて、この微妙に解像度が悪いところがまたね、憎いんですよ。データをさ、もらってきてたりとかすれば、なるほどね、とか言うけど、もうこの画像何十回も見て、いや、俺どうやるそうそうそう。この影がちゃんと3機分離して、本当だ。これは本当なんだっていう。そこから偽画像じゃないよ。そうそう。なるほど。でも、第1回でこれだったらもう先が思いやられますね。はい。じゃあ、第2回の優勝作品見てみましょうか。はい。まず、画像で。はいはいはい。綺麗に撮れてます。はい。綺麗に撮れてますが、これは何なんでしょうか？急に第1回と打って変わって、第1回がどうだとしたら今度は正みたいな。はい。じゃあちょっと動いてる方を見てみましょうかね。普通に見たら家だと思いますよね。これは。なるほど。水車でした？よく見てください、この。中の動き、すごい。ちゃんと小麦かな？今見てもすごいな。背景自体をその利用してるってのはすごいですよね。はい。これで背景は落書き王国2の普通のゲーム画面ですね。ここに主人公がじっと静止してるわけですね。これ実は主人公ですよね。変身してるって体なんで。これ撮るために周りの敵を全部駆逐して、その後ゆっくり撮ってると。なるほど。1回目との差もすごいけど、こういうアプローチもあるんだっていうので、勝ったわけですかね。そういうミニチュア系もね、ひたすら作ってる人は作ってましたよね、細かいやつね。フィールドを使えるってのも大きかったですね。同じジャンルって面白いです。同じジャンルってもすごいですね。なんか面白いなと思ったのが、回を追うごとに、ある人が開発した技術が、みんなに共有されていって、次の回またそのブームが訪れたりする。革命が起きるんですよ。それがさっきの変形とかもね。そうそうそう。他の人も俺もできるかもってなったりしたんでしょうね。そうですね。じゃあちょっと第8回まで飛びます。はい、8回。8回。これも伝説ですね。これは見る人見ればすぐわかる。はい。こういうおもちゃがあったんですね。ディスクアニマルっていう。ディスクアニマル。懐かしい。スクショで見てもすごい書き込みだなと思うんですが。左と右が違うものに見えますけどね。じゃあちょっと見てみましょうか。おもちゃ製品ですね。動画になった。変形が早い。あとこの終わり際がすごい。戻っていくね。これが変形落書っていう感じが。到達点ですよね、これも。なるほど。なんとかアタックみたいな。前にすっ飛んでいく技を出すと、それが一番よく変形して。これが変化せずにずっとまっすぐに進んでいくだけの技なんですけど。なるほど。それが一番変形に向いているという。僕らそのつもりで作ってないですけど、この技を。よく見るとちゃんと一回技をやめて編集とかメニューに戻ってるんですよ。そうしないとまたもう一回技出しちゃうから。これ普通に外に持ってって、例えばジャンプとかすると、こういう風にぐちゃぐちゃになって、めちゃめちゃこの画面を見せるためだけの。なるほど。そうですね。これだから編集画面でしかなりたくない。輝かない。なるほど。これが第8回の優勝だったんですかね。これ天才だよ。で、まあこの頃はみんながこういう変形系を試行錯誤していって、そしてまた新しい技術がね、生まれるんですね。これ第15回。可愛いから。もちろんね、可愛い女の子描いてる人いっぱいいましたが、下のメガネはメガネが。よくわからないメガネがわからないんですけど、じゃあ動画見てみましょう。はい。メガネと女の子が同時に。なんか後ろに浮いてますね。録音してますね。録音してますね。なんか映していいですか？これ YouTube で映せないんじゃないですか？ギリギリ大丈夫ですか？この解像度なら。後ろ向きだし。なるほど。急に肌色が。というわけで、このメガネを通してカメラで見ると、
なぜか服が透けてしまうという。こういう機能僕が遊んでる時はなかったんですけど、どういうことなんですか、これは。バグではないんですけど、正確には PS2 の描画の仕組みっていうのがあって、半透明を重ねていくと、あるタイミングでパーツの初めのやつが消えるという処理負荷軽減のために入ってる仕組みがあるんですけど、これを発見しちゃってですね、発見するまではね、みんな多分、あ、こうやると消えるね、みたいなことでもあると思うんですけど、それをこのアウトプットまとめてしまうのがすごい。確かにね。思いついてもここまでやれるってのはそうですよね。で、またこの動画が憎いですよね。静止画ではこれを見せずに。確かに。これは優勝したんですか？これもうダントツ優勝です。その時の盛り上がりが想像できますよ。こんなことができるなんてと、ロマンが溢れてますよね。こんな感じでどんどん技術がアップしていって、ラストが25回。何年ぐらいやってました？月1ぐらい。2年ちょい。すごいな。2年間ずっとでしたよ。これもう絵見るだけだとただの知ってる動画ですよね。有名な的なやつですね。これが優勝したってことは何かあるんだろうなって感じですね。でも動いてないですよ。何も。種も仕掛けもありませんみたいな。なんかチラチラちょっと見えますけどね。開けてないなっていう。チラって見えますけど。これドラえもんの他に後ろの景色も作ってるんですか？しかも裏から見ると見えない。これさっきの透明的なものの応用ってことですか？変形と半透明両方使ってるってことですね。そうですね。なるほど。前に行った時にドアが開いて、背景もそこにこうピタッとはまってくるみたいな。恐ろしい。これ相当難しいと思いますよ。いやいやいや。これ僕が書いたのかな、確か。なるほど。なんか集大成って感じですよね。確かに。今までみんなが。僕とか遊んでるとパーツが途中で足りなくなるんですよ。プレステ2なんて限界があって、これ以上パーツが作れませんみたいになるんだけど、この複雑なドラえもんと背景とドアをどうやってパーツで収めてるんだろうっていうのが普通に不思議ですね。いろいろなパーツダイエットテクニックがありましたね。ありましたね。普通にやるとすぐもう書けません。いや、もう普通にやってたんですぐ書けなくなってましたよ。現行機で作ったらもうね、まずここがね、すごいクリアできるんですよね。なるほど。多分もう何十倍もかける。1万倍とかあるかもしれない。そこはもう全然違うと思いますね。全く同じエンジン使ったとしてもね。なるほど。駆け足でしたが、天下一武道会振り返ってまいりました。いや、懐かしいな。懐かしいですね。当時はやっぱり新しく技術が出てきたらみんなでデータ解析したりしたんですか？それがデータのやり取りするのが方法がなくて。そうか。メモリカードを吸い出すの公式にはなかったですもんね。こういうね。メモリカードっていうもの自体が今日いっぱいありますけど、8メガとか。8メガ入るね。8ギガじゃないですよ。そう。8ギガ入ってたらよかったですけどね。8メガのやつ。これをね、抜き差しして交換するんですけど、オフで集まってカラオケボックスとかで PS2 つないで PS2 に2つスロットがあったのでこれを挿してコピーするんですね。やりましたね。それでやり取りするという。オンラインでは出せないからオフラインで。それやり始めたのもこの時代ではなかった。そうですね、もっとずっと後ですね。というわけでね、実際ゲーム見ながら話していきたいかなと思いますので、はい、そっちに行きたいと思います。皆さんのデータをいろいろもらってきているので、見てみようかなと思うんですけど、これは誰のでしょうか？これは、さっきの天下一武道会と比べるとしょぼすぎるんですが、僕が作ったデータですね、これ。僕が自分のキャラクターを書いたやつなんですが、左右非対称じゃないですか。でもこの非対称な感じが落書きっぽくていいですよね。僕は全力で対称にしようとしてるんですよ、これ。上の黄色い丸とかも雑になっちゃってますが。丸こういう風になりがちだよね。丸なんだ。丸なんですが、落書きのすごい人、クロッカーって言うんですけど、クロッカーのすごい人を見るともっと綺麗な図形が書かれてて、どうやってんだろうな、フリーハンドだよな、これ。そうなんですよね。っていうのはずっと思ってましたね。動くとこ行きましょう。見えますか？はい。すぐ動くのがいいところですよね。すぐ動くのがいいところです。僕は何も動きを仕込んでない。でもなんか可愛いですね。しょぼいですが、そこからビームが出る。顔面から出るよりはそこからだろうな。ちゃんと分かってる作りしてますよ。一応、やり込んではいたんですけど、今2人の前で出すのも恥ずかしいのであれなんですが、普通何十時間かプレイしたらこんなもんですよ。僕だってもう何十時間もプレイしてこれができるようになったっていう。かわいい。でもいかにも落書きで。落書きですね。でも好きです。開発者の僕らが想像してたのはこれです。そうですよね。それはそうだと思います。さっきの天下一武道館のやつは申し訳ないけど全く想像してなかった。僕が作ったのはこんなでしたね。懐かしいな。たら、シンさんのやつ。これさっきのやつですね。25回。こうなってたんですね。そう。
斜めになってんだ。これが前進すると、下を中心に傾いて、そういう感じ。ドアにちょうどはまるってことですか？周りにあったでかいやつが、かすかに半透明なんですよね。そうです。これが 1% とか。ドラえもんの頭がちょっとバグっぽくなってるのも、半透明同士が重なった位置の問題なんですよね。なるほど、なるほど。本当だ、本当だ。あ、本当だ、本当だ。剥げちゃったドラえもんが。ここはもう見せたくない。はいはい。ここにドラえもんを前に倒す。装置が。なるほど。装置が。ここが多分視点だと思うんですけど。ここを視点にガクッと傾くと、ドアにガクッとはまると。そういう感じ。ドアを開けるその装置もどっかにある。背景の書き込みもやばいですよ。雲が北斎みたいになってますけど、パーツ数が合わない気がする。ものすごい少ないパーツで濃い青と薄い青をやってる気がするんですよね。当時頑張ってますね、僕。いやー、これ何時間くらいかけて作ってたんですか？いや、でも僕、時間をかけると飽きちゃうタイプ。だいたいこれも3時間ぐらいで。すごいなぁ。そんなもんでも人に見せられるものができちゃうのがこのソフトのいいところだ。モーションをつけるとかがね、全部自動なのが、書けば動く。そこが書けば動く。これは足かなみたいなのが足っぽく動いてくれたりするのがユーザーとしては良かったですよね。そう。作り手として難しいのは、テクスチャーも貼れるようにしようとかね、モーションも細かく設定できるようにしようってなると、本当にツールになっちゃうから。確かに、プロしかいじれなくなっちゃうね。だからどこまでこう不自由にするかみたいな。メガカットに。おー、ぴったりはまってる。あ、でも後ろにある煙のエフェクトがやっぱりかけるから、あのドーム状があるのが見えちゃう。一番手前の半透明しか描画されないっていうので、1% と 99% 重ねるという。後ろから見ると抜けてたら怖いよね。これすごいですよね。マジカルだよって思うもんね。しかもこれ動画用だから多分他の動きしちゃうともうめちゃめちゃになっちゃう。確かにドアがちょっと縦方向に入っちゃう。ひどいな。パーツとパーツは1点でしかつなげられないので、まあ今の技術だったら2点つなげるっていうのができると思いますけど。これは中央付近でつなげてるから外れて見える。こういうのを見て僕は恐ろしいことが行われていると思ってイベントで話聞きたいなみたいなのがあったんで。イベントの時はもうここまでは終わってたんです。終わってました。そうですね。発売して2年間展開自武道会やって3年後にイベントだったんだ。僕らももう一旦落ち着いた後だったんですよね。当時ニコ動とかが出てきてて、ニコ動上ですごいシンさんハイさんの動画とかが賑わってて、誰がどうやって作ってんだろうなって、僕のやったのと同じゲームだよなみたいなとこからです。ニコ動がちょっと遅れて追っかけてきたんですよね。そうかも。タイミング的にはそうですね。発売の時にニコ動があったら、もうちょっと世界が変わってたような。2004年はまだミクシーしかなかった。ミクシーだとちょっとね、スマホもなくてガラケーだもんね。持ち寄った動画データの置き場に困って。はいはいはい。動画をサーバーに置くとすぐいっぱいになっちゃう。そうそうそう。ブラウザでそもそも見れなかったり、なんかダウンロードしてメディアプレイヤーで見るみたいな。ADSL 通ってない家がまだ全然ある。そういう時代で。ISDN で1時間かけて落とすみたいな。モデムで繋いでみたいな時代がまだ残ってた時代です。ちょっと落書き王国がそういう意味じゃ早すぎましたね。ゲーム実況なんてまだない文化でした。実況なかったもんね。もう一個いますか？もう一個審査のデータが用意されてますが、こちらのデータは、かっこいい。シンさんといえば可愛い女の子とメカっていうなんか両方いけてましたよね。見るとパーツの数がおかしいんですよ。おかしいです。パーツがなぜこの数出てるのかがわかんないんですよ。多分1個のパーツがすごい少ないポリゴンで作られてると思うんですけども、落書きって手で書くんでポリゴン数とか調整できないはずなんですよね。それをどうやってたんだろうなってずっと思ってましたね。落書きのツールを全力で反逆してますね、この辺が。なんか板張りで落書きらしさが全然ない。せっかく膨らむ機能をつけているのに、テディの技術を全く使わないっていうね。手書きというか点描画みたいになってましたもんね。この点、この点、この点って打ってる。確かに。ローポリのプレステ1とかプレステ2のゲームのキャラクターそのものっぽくなってますね。これはやっぱり動くとまた。なんかありますよね、この。なんかありそうですね。だって周りに怪しい透明なパーツがある。ドラえもんの時のドームの書けない。なんかそこでまずさ、あのパーツがなくなってるもんね。でも影がなんかちょっと怪しいね。これと普通にでまあ飛行機が飛んでるとちょっと飛びます。はいはい。ちょっとなんか中央がどうやって出てきたの今。出てきた上にそれを中心に何か稲妻が発生してますよこれ。すごい。貿易の時だけ出てきてますね。
メガパンチで出てきてるってことは腕なのか、これ。腕の先にあるんですね。どうやったっけな。覚えてない。これ仕様的にはパンチやった後にショット系やるとパンチ伸びきった後にそこから打つっていうそういう仕様になってるんですよ。パンチの先からロケットパンチみたいなやる機能なんですけど。なるほど。だからメガパンチ、ビリビリパンチ、サンダーショット、サンダーパンチ。あそこでこう四角のコンボになってるから成り立ってる。なるほどね。なるほど。この四角コンボにした仕様を僕がある晩考えたんだけど、聞かせた。初めはね、1個ずつだったんですよ。いや、我ながら結構頑張って書いてた。いや、でもさ、もはや腕っていうものが意味がない腕ではない。意味消失していくっていう。作ってる仕組みを見せてもらっても、自そう分が作れそうな気はしない。はい、じゃあ、ハイさんのハイさんの作品をちょっと拝見したいです。捕まえそうになってるけど捕まってない。捕まりそうっていう手もちゃんとこういい感じにやるけど、手もちゃんと捕まらない。いろいろやって、おっとみたいな。ジェリーにジャンプしてる漫画の線みたいなのがあれも動いてるのね。これで多分走らせたりすると足の部分がこう足がすごい。タイヤになってるんでもだ。捕まえようとするっていう感じですね。いや、でもちゃんとそう見えるもん。これもパーツ数ですよ。僕の作ったのってジェリー1個分ぐらいのものしかないけど、なんでこれが実現できてるのかわかんないんですよ。これで走り方を変えるとちょっと動きも変わるって面白いですね。本当だ。これも内容としては変形と同じで、元の状態はこれなんだけども動かしてるとなびく位置によって変わるみたいな。これは確かにでもなんか見た目面白いですね。面白い。これは面白いよね。もう一つあと、これすげえ好きなんだ俺。歩くのはこんな感じ。内部的には四つ足の馬みたいな動きをしてる。なるほどね。これでどうなるかというと、殴る。おっと。いい避け方するな。どうしてなんか当たらないぞ。当たってない。見切ってるね。全部殴ってもなんか当たらない。コンボがすごい。これも体の軸に対して片方移動してるから、どうやっても正面とは絶対合わないんです。なるほど。うまいこと当たんないに見えるんです。じゃあこの2人の戦いに敵を巻き込まれて、確かにこれをフィールドに出したら後ろに出たを走らせる。で、その流れパンチがかわいそうに。完全に敵蚊帳の外だけど。人形によってはストイックだな。やれるときは2人ともやる。動かすように作ってないからジャンプとかもできないですよ。段差があったら積むっていう。すぐにこうやってフィールドで動かせるのがいいですね。ハイさんはギミック作り込みがすごかった。見た目よりはもうギミックで振ってましたね。シンさんは見た目もすごいきちんと作り込んでて、ハイさんはもっとトリッキーなことをすごいやってたイメージ。ハイさんのやついつも楽しみにしてたな。アイデア勝負でした。あとね、人のやつ見るのもすごい楽しくて、割と僕ん家に夜中とかみんな集まって、落書き王国を一晩中やってるみたいな時があったんですね。その時にね、もうかっこいい笑ったの。ここにいるメンバーじゃないんですけど、ね、これ、こう、よくできてるね、つって。足伸びて見えますね、ちゃんと。よくできてるねっていう話を夜してたんですよ。パーツのね、特性を変えてみようって。役割ってのがあるんですよね。役割をですね、お腹の中に埋め込んである腰の起点になってるパーツ。それを変えてみようって言って、改造されたデータが、1パーツだけ変えただけ。すごい動きになってますけど。腰がね、腰砕けちゃってますよ。やばいことになっちゃって。どうしたのみたいな。へっぴり腰みたいになっちゃってますね。すごいトリッキー。腰の根元が車輪になってるんで、車輪は移動するとくるくる回るんですよね。なるほど、なるほど。移動によって回るっていうのが複数組み重なるとこうなっちゃう。腰が回っちゃう。腰自体が回っちゃってる。一晩中みんなお腹痛いとか言いながら笑ってたんだよね。ああ、よし、大変だ。歩いてる方向がおかしいですよ。ちょっとずつ回転しちゃうからさ。でもなんかこのキャラなら許せるかなみたいな。人ではない何かです。ゲームが追いついてないもん。としきり笑ったよね。落書きをみんなで共有して楽しむ遊びっていうのもね、楽しかったなっていう思い出でした。懐かしいな、これは。というわけでね、いろいろ見てきたんですけど、ハイさんがなんと新作を書いているという。新作。じゃあちょっと見させていただきましょう。はい。おす。
はい、というわけで、ハイさんのデータを。新しいものをちょっといくつか書いてきたので。完全新作。完全新作。2024年。いくつか作ってきたので。いっぱいあるね。いっぱいあります。やっぱり装置っぽいやつが多い。確かにギミックが何か仕込まれてそうな。ちょっとあれからパッと見で板かな板だな。X に少し入れたんですけど、新しいという証拠のためにだけ作りました。いわゆるそれは8番出口ですよ。どこにでもそれっぽくできるというだけのものです。何か文字が書いてありますよ。少ないパーツの中で。ちょっと位置を間違えて壁に貼ろうと思ったら奥まで行っちゃうようになっちゃったんですけど、これをどこにでも貼れて落書きフィールドを8番出口にできると。落書きはね、時事ネタ取り込むのが早かったんですよ。流行ったなって思ったらその番にはね、誰かが書いてあるから。大体この2人が書いてもらってますけど。こういうふうに壁に貼ると、それだけでなんかそれっぽくなって異変が起きそうな感じになる。これどれぐらい時間かかってるの？1時間とかだと。やっぱ早いよね。この速さなんだよな。昔って早く書いたところですアウトプットする方法がなかったところね。今 SNS があるから。何書いてあるかっていうと、本当だ。ちゃんとラックキンとか書いてありました。本当だ、ラッキン。時代を分かるようにしてました。本当だ。最近書いたということを証明する。証明のためだけに書いてました。もうすごい。動きがおかしかったとすでに。走らせるとこんな感じ。へえ。面白いなこれは。これなんか気持ちいいな見てる。そう、スカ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 ーンって感じでこう。これも動きによってはなんかまた変わってくるんですけど。これはハイさんっぽいな。動きが。止めるとバババババッと。うまくいけばこうハンマー的殴るとかできるかもしれないですけど、ちょっとまだ思い出しの技術でできなかった。なるほど。ずーっとすごいやばい動きしてるけど、すごくこっち見てる。これも車輪なのでギャンギャン動く。なるほど。前進するとギュンギュンタイプっていうのはちょっと前後に触れるんですよ。はいはい。鉄棒ごと動いちゃってますけども、そうすると前後にずっとこの動き、しかも位置関係によっては上の方でもこうなっちゃうんですけども、っていうのがあって、これがちなみにリハビリ対策なので見た目は全然あれでしたけど。なるほど。これがリハビリですよ。リハビリです。こっちのギュンギュンタイプって方にすると動かなくなるんです。前後に動かなくなるんです。なるほどなるほど。車輪の分動くけど、この鉄棒を微動だにしないというので、好きなところで止めて。すごい筋力だ。好きなところで好きなポーズで止めれるっていうのが。とりあえずリハビリで落書きポーズってこれ書くな。恐ろしい。頭ってのずっと前を向いてるので、回転しても前を向くんです。なるほど。これをフィールドに出すとどうなるかというと、ずーっと自分で早すぎますけど、早すぎてわけわかんないです。残像が。回転速度がもうちょっと遅くなれればいいですけど。なるほどなるほど。今のを技術的に応用したのはこれで。何が応用されてるのか全然わからんけど。移動すると回転するよっていう部分ですね。移動すると回転してで、うまいこといくと、その刺さるような位置に止まることがあるよってことです。これ毎回ランダムなの？そう、位置が車輪の回転具合によって変わるので。なるほど。どこで止まるかは、ぐしゃぐしゃに当たるとは限らない。これちょっと対戦できる。これが一個のゲームのコンセプトはまさにそのゲームを作ろうだったんですよ。昔スロットマシンとかチェンチロリンとか作ったことあるんですけど、他になんか新しい作れるかなってことで作ったのが、だからこれをこうやってちょっと動かすだけでどこに止まるかがこんな感じで止まるんですね。ちょっといい。ちょっとですか。まだいた。ゴールに入った。こういうゲームにできるよっていうのをちょっとまさに。主人公がゲーム性を持ってるやばいですね。これ思いつかなかったのすごいな。という感じですかね。まだ新しいネタ出るんだね。これはツイッター用のやつなんで、お散歩。なるほど。紛れもなくお散歩ですね。なるほどね。差が危ないですね。下がいるよね。ちゃんとお散歩ですね。止まった位置によるんですね。何がですかね。お散歩ですよ。もう微妙な差がかなり面白いのが下の影がちゃんとその形の全部ちゃんといってるんで、こんな感じです。一応地には止まらずにドキドキした。これも似たものですね。文字っぽい何かが見えますけど、うどん屋で見たときにこう分離できるよねってことのためだけに、なるほど。何かに見えちゃうんじゃないかなって。もう横に振り仮名振っちゃってるじゃないか。ルビまでちゃんとこう運転しててうどん屋に泊まったときに、そう見えるなと思っちゃったんですよ。それをこの落書きにするのがすごい。そうね、アウトプットが落書きの。
はい、こんな感じでした。はい。すごい。6個もリセットする新作が。新作、ありがとうございました。後半2つありがとうございました。すごい。す素晴らしい。改めてこう見ていくとですね。この画面で止めといていいんですか？はい。というわけで、中日2振り返ってきたわけですけど。変なゲームですね。まあ変なゲームでしたね。ゲームなのかっていうコミュニケーションツールだったり。ツールになってるからね。笑わせたら勝ちみたいなのって、それ本来のゲームと全然関係ないですからね。そうそう。ステージの企画は僕がやったんですけど、初めにやったことはみんなが書きたいであろうものっていうのを一応リストアップしたんですよ。ロボット。じゃあロボットやるから、やっぱ宇宙のステージは無理くりにでも入れた方がいいんで、宇宙入れたりとか、そういうやり方してたんですけど、さすがにね、たまたまとか、映えスポットはちょっとね、用意することがいけなかったんでね、今考えると申し訳ないなっていう。なんなら映えるんですか？でもまさか20年後もこうやってるとは思わなかったんじゃないですか。でもアイデアがあれば作れちゃうってことですね。というわけでね、無限にね、喋っちゃうんですけど、今回ちょっとね、一旦ここまでということにしまして、次回ですね、落書き王国3勝手に企画会議と銘打ってですね、落書き王国の今度は未来の話をしていきたいと思います。ということで、ぜひ次回も見てくださいね。それでは、さようなら。ありがとうございました。ありがとうございました。いいねボタンとチャンネル登録をお願いします。